7分でわかる、有岡城の戦い。5、しばらく時が経過した1579年9月2日、有岡城でとんでもない出来事が起きました。村重が数人のお供を連れて、有岡城から尼崎城に移動したのです。尼崎城には毛利の援軍が来ており、彼らと連携を取るための移動でした。移動したのはいいものの、妻子や家臣を置いてきています。妻子や家臣からすれば、自分たちは村重に捨てられたということになります。捨てられた者たちの気持ちは、果たしてどんなものだったのでしょうか。